キャリーちゃんに今日は手伝ってもらいます。キャリです。よろしくお願いします。頑張ります。今日はね、ちょっと大根で風呂吹き大根を作ってもらおうかなと思って。さあ、じゃあお願いしようかな。はい。薄く切るの難しいですね。さすが女の子うまいね。本当ですか？褒められた途端にこれ。こんな感じかな。一つ。ここ入れちゃっていいですか？入れちゃっていい。はい。はい、じゃあよく切れる。手怪我しないでね。はい。上手だね。本当ですか？私失敗しちゃう。褒められて失敗しちゃう。美味しくなる。さあできた。じゃあこれをね、火にかけていきましょう。さあじゃあキャリーちゃんの風呂吹き大根。好き大根。あと私が見ときますんで。はい、美味しくなる。私のね、ハトハト。秋田名物のハタハタ。よし、これ。後で入れるお肉。多分これ煮たらちっちゃくなるんだろうな。はい、それ入れて、はい、これ入れて、これ入れて、お水、だいたいかぶるぐらい。よし、準備完了。
ちょっと味見してみてスープ。おお、うまー。真ん中ので、これでリアルでこう見えてる。うん。うん。効く。うわー。うん。ああ。うまい。ね、お酒、ガリちゃん飲んでね。はい。ありがとうございます。いただきます。いいですか？うん、いいよいいよ。この場で。うん。いただきます。向こう持ってったらみんなにあっという間になくなっちゃうから。さっき瞬間でした。さあ、できたかな、魚。待って、これちょっとやばく。あ、これじゃない。